くしゃみをすると誰かが噂している。これは昔から伝わる迷信で、科学的な根拠はありません。でも古代の人々はくしゃみは悪霊や病気の前兆であると考えていました。鼻から魂が抜けてしまうと信じられていたのです。そのためくしゃみをすると呪文を唱えて死を避けようとしていました。ちなみにつれづれ草や万葉集にもくしゃみと噂に関する記述があるんですよ。チャンネル登録もよろしくね。